はようございます。あ、夏ってこういうヒラヒラしたやつなかったよね。うちの牛たちに特別なごちそうをあげたいんだ。みんなたくさん食べるいい子たちでね。だからアマランサス持ってないよ、そんなの。アマランサスってなんだろうね。え、あ、カーマカマカマ、やったー。あ、いいね、餌ができた。このね、餌を狙ってたんだよね。水やりを先にやろう、忘れないうちに。よし、アマランサス。上、あれ、2箇所ここを植えられるけど、ん？計算が間違ってたかな。まあいっか。おはよう。ん？なんで？調子悪いのかな。おはよう。まさかこれがないから。大丈夫かな。よし、凛ちゃん寝てる。おはよう。そしてキノコ、あ、キノコ見に行こう。キノコ見に行こう。陰踏んでる。硬い木がないから洞窟に、あ、種が。また種を買いに行くか。あ、ここカマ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 、よし、1234567891010個の作物が植えられますね。10個。あ、何？栗？ヘーゼルナッツ。あ、2個になった。2倍だね。てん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 。風が強いな。定休日でした。あ、今日こそ釣りをしてウィリーのとこで売って、それでリフォームができるぞ。いいぞ。ザル貝、波紋があったらもっといいんだけどね。ないかな。さすがにそんないいことはないね。餌はあと5個だね。5個もあれば500ゴールド貯まりそう。はい、パーフェクト。よし、よし。Perfect。 あ、ティラピア、久々のティラピアだね。このゲーム釣りばっかりしてる。釣りと洞窟の時間どっちが長いかな。あ、上行ってくれないかな。逃しちゃうな。2頭追うものは2頭追うよ。2頭得るよ。イワシ。あ、やったー。
よし。また駅だったらもっと最高だった。宝物、宝の地図をつかめたのなら、よし。何？ナマコ。ほ、尻尾の骨。ファイヤークォーツ、偽造だ。ナマコ売ったらすごい高く売れそうだけど、あっちょっと目描いてた。よし、うん、あー、もう釣れなくなってきた。来た。ありゃりゃらら。よし、ナマコ。ナマコそんなにレアじゃないのかな、もしかして。あー、風の感じがいいな。流れてる。なんかこの世界にいるって感じがする。ヒット。もっと上がれ。上がるんだ。あれは無理かな。からは無理だ。いつまで釣りしようかな。さっきは餌がなくなるまでやる予定だったけど、餌が釣れちゃったから、もっと釣りができるようになっちゃった。フィッシュ。そのままだよ。よーし、ティラピア。何？流木。流木って高く売れるんだよね、結構。よし、ナマコばっかりだ今日。あと2回だね。あ、手強そうだよ。途中で宝物が出ることもあるんだ。マグロ。よし、ティラピアだった。この辺にしとこう。よし、イワシ、ティラピア、ナマコ一匹取っておこうか。ティラピアのすごい、星がすごいやつ。やった、1万だよ、ザル貝。よし、これで。これでリフォームができる。明日になるかなと思ったけど、今日できるね。やっぱ魚釣りが一番儲かるや。ただそこにロマンはなくて、洞窟にロマンがあるから、やっぱり洞窟に行ってしまうんだよな。その最深部には何があるだろうかって、アビスの底が気になるんだ。よし、こっち上かかかかかか、こっちから行こう。午後2時3時頃に着くかな。やった、キッチンができる。キッチンができるのでいいね。よし、
キッチンキッチン。今栗を見逃してた。ヘーゼルナッツ。よし。風鈴の音がする。あ、これ何？あ、ここに入れるんだね。家はアップグレード。はい、ありがとう。明日から作業を始めるように。3日ぐらいで完成するはず。3日間はどこで寝ればいいんだろう。じゃあ硬い木をちょっと集めに行きたいけど、よく見かけるのが洞窟だから、洞窟でちょっと潜っていくか。洞窟のあの木箱とかにね、よくあるんだよ。で、その木箱がよくある階はこの辺かな。あ、こういうやつ、こういうやつに、よいしょ、硬い木が入ってるんだけど、すごい攻撃的。もうよし、スライムちゃん倒して他の階行こう。コウモリくんはさよなら。はい、40階とか。あ、いい音楽ないな。暗くなる前の、25階とか。あ、そうそうそう、この辺にあるイメージなんだよ。あ、すぐ次のはしごが現れた。おお、エリーボムなさそうね。あるがないなあ。あったあったあった。いた。スライムを集めるのはこの層がいいね。上の虫くんも倒すか。アニー、どう？35階。わ、暗いんだな。30階。この辺から暗いんだな。15階。ないかな。草だらけだ。ないね。20階。モンスターで埋め尽くされてる。20階はモンスターで埋め尽くされてるんだ。そうでもなかったな。あ、あったな。硬い気が出ないよ。ピンポイントで出ないよ。銅がたくさんあるや。よし、一回で崩れるね。あった。
メジスト。この回が一番あの樽が多いのね。22回だ。よし、23回行こう。あるね。入ってはいない。次の回行こうかな。あるあるある。やっぱり硬い木が入ってるとは限らないんだな。よし、どんどん暗くなってきてる。わあ、虫の大群だ。こっちはどうだろう。ないなあ。こっち行ってみるか。あ、久々に来たね。散々苦しめられた、あの、ハムシに。ないなあ。暗いなあ。あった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 。こういう風に見つけるものではないのかもしれない。あそこ行ってみよう。魔術師のいるところ。あ、次の回見てからにしようか。せっかく次の回が出てきてるから。明るいね。ないね。ないから。じゃあ、魔術師のところ行こう。もう夜か。チーン。トロッコ治ってるかな？動いてない。夜が更けてきました。洞窟からの硬い木収穫はなしです。80個は思ったよりも、すごい大変です。家に帰ろっか。もう今日は寝ろ。寝よう寝よう。もっとあるところにあるんだろうね。その群生してるところとか、切り株になってないところ、切り株になってない木を、硬い木を切ればいいんだ。よし、今日の売れるものを売ろう。ヘーゼルナッツは持ってないから取っとこう。で、ナマコ。はーい。よいしょ。ヘーゼルナッツとナマコ。ドコン。ドコン。ヘーゼルナッツ売れる。よし。OK。おやすみ。また明日。硬い木を求めて。家がどうなってるか3日かかるんだよね。